はい、どうも、横道です。今回はですね、このバイクの3回目の車検が、そろそろ、もう1ヶ月ね、切りましたんで、タイヤの交換ですね。で、フロントタイヤなんですけどね、これサーキットで走ったやつの、中古タイヤ買って使ってたんですけども、真ん中の山はね、たくさんあって端っこが減ってたタイヤ。でもね、スリップサインが出るほどじゃなかったんですけど、やっぱりちょっとね、コンパウンドが SC1 で柔らかいんで、ツーリングで使っててもやっぱりこの辺が先に減っちゃってね、真ん中を使い切る前にね、スリップサイン出ちゃいました。なので、ちょっとこのフロントタイヤは交換します。あとですね、前回交換したチェーン、あれがね、馴染んできて、少したるみが出たんで、そのチェーンの張りの方もね、調整していきたいと思います。やばい、傷ついた。こっちにしときゃよかった。うろたえてる。傷つけちゃいました。
25。25だ。なんか形違うぞ。24、24。25。1グラム差どう出るかな。うん、オッケーオッケー。65。23。よいしょ。チェーンのたわみ量って5から15なんですよね。キツキツなんだよね。
いなこれで。終了。